エトラちゃんは見た？最近うちにお前の生き霊が出るんだ。ん？実家の両親からこんな電話がかかってきた。実は半年くらい前から誰もいない2階から足音がしたり、決して出かけたはずなのに帰るとテレビがついていたりしていたんだ。初めのうちは自分たちの思い違いだと思っていたんだが、いないはずのお前が階段を上ったり玄関から出ていく姿を見るようになったんだよ。あれはやっぱりユリの生き霊なんだろうか。なんだか気味が悪いわよね。ああ、でもこの間電話したらユリが仕事で大きいミスをしちゃって、そのフォローで死ぬほど大変って言ってたわ。はい、すみません。もう疲れちゃって無意識に実家に帰ろうって思ってるのかもしれないわね。そうなのか、かわいそうに。そうかもな。きっとユリが落ち着けばこんな変なこともなくなるだろう。そう思っていたんだが。数ヶ月後。もしもし、ユリ？最近どう？落ち着いた？うん、もう大丈夫。元気にやってるよ。そう、よかったわ。娘はもう大丈夫と言っているのに、生き霊は消える気配がない。それどころか、生き霊の姿を見かけることがだんだん増えていく。あれ？あら？もしかして、これはユリの生き霊ではない？ということがあってだな。なんかこれは違うぞって思って。ああ、そう。ユリの生き霊じゃなければ何なんだろうな。家の中にいるんだよ。それかあれじゃないか。ほら、見たら死ぬってやつ。ん？お前、体は大丈夫か？もしかしたら何かの予兆なのかも。電話越しにいろいろと説明されたが、意味のわからない話ばかりで要領を得なかった。もしかしたら呪いが…もうよくわかんない。いいよ、今度そっち帰るから。次の休み、私は実家へ帰った。ただいま。思いのほかガチで悩んでる。ほら、お塩買ってきたからさ、とりあえず巻こうか。よく出るのは2階なんだ。亡くなった祖父の部屋、私が使っていた部屋と適当に塩をぶちまけながら進んでいった。最後に残ったのは、今は物置部屋となっている兄が使っていた部屋だった。私の生き霊の正体は、後ろ姿がそっくりないとこのゆずり葉だった。ゆずり葉は親の反対を押し切ってほぼ駆け落ち状態で結婚。それ以来親族の誰もゆずり葉の状況を知らなかった。しかし半年前に離婚。行く場所もない、お金もないけど、親には頼れないで困った結果。そうだ、おじさんのとこなら確か今は2人しかいないし、空いてる部屋があるからいいかも。こっそり住めば大丈夫よね。そういうわけで、おじさんの家、つまり私の実家に忍び込み暮らしていたらしい。しかし最近は油断して姿を目撃されるようになってしまったようだ。一番大変だったのはゆずり葉の突然の登場で、母がぎっくり腰をやらかしてしまったことだ。お母さん大丈夫か？立てない。ご視聴いただきありがとうございました。家主に気づかれないように住み込むというのは、ある意味ゴキブリさんたちと一緒ですよね。事情を話せば分かってもらえるかもしれないのに、どうしてそんなことしなかったんですかね。それにしても食べ物とかは本当にどうしてたんでしょうか。不思議ですね。皆さんはどう感じましたか？コメント欄に書いていただけると嬉しいです。また少しでも面白いと思った方、チャンネル登録と高評価をお願いいたします。